言葉で言うな、おい。現実的に。なので、だから一番最初、川端座長いたじゃないですか。だから川端座長は、いたじゃないですか。まあまあな、死んだ人みたいに。まあまあまあ、川端さん、僕入団した時に、入団した時ね、川端さんは、いろいろお世話になってね、その、なんだろう、年齢も上やし、まあ年齢上というよりは、ほら、新人、入ってきた新人の、芝居稽古とか、なんやろ、入ったばっかりの人たちって、芝居があんまりわからないから、で、本人は、名前言わないんですけど、本人はわざわざギャラもらわずにみんなを芝居を教えてくれてたんで、素晴らしいなと思ったんですけど、まあまあ、もしかしてリアリストというか、ただピュアなだけやないか、ピュアだけど、まあ純粋ではあるけど、とにかくその最初の、じゃあ俺はなんでこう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 で来るんだけど、僕の頭の中では、僕のマインドの中では、なんでって聞かれてるから、その理由を言わなきゃいけないかなと思って、それで返すわけ。だからまあ、例えばその、まあ、川端さんが素晴らしい方だから、当時、座長でもございましたし、それこそミスター新喜劇で言われた方ですから、そういうこと。ね、その方が、まあ、ジャボリーのような、ね、もう何も知らない、そう。ね、無知な人にこう、教えるときに、なぜこうするのって、そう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 、で、答える、なんでしたか、こういう理由でこういうことしましたって、それでもっと怒るんですよ。だからこういう先輩のなんでって言ったら、すいません、まずすいませんやろということ、だから質問に対して答えてない。だから僕の中では質問されたら答える。英語で、まあ、やって、まあ、その英語でのどういったの、そのカンバセーションの中で、はい、Why do you do this? って言われたら、Because だけやもんね。そういうことで、理由を答える。そういうことです。お、なれこなすんねん。あ、すいません。もうないもんね。ない。Sorry とかね。あ、逆に、なんでこんなことするのって言ったら、はい、I'm sorry って答えただけで失礼なんですよ。なるほど。だから答えになってない。だからそれ会話になってない。だからそれは、エンジンなんでね。逆に言うと、だからその、まあ、こちら側の、とのこのカンバセーションに対して、あ、これはもう成立しないみたいな感じになっちゃうもんね。そう。I'm sorry って言ったら、途端に。そう。ね。だからぶつかるっていうのがあったんで、川端とは先輩後輩、急にどないしたん？いや、だからこれから説明するね。川端とは先輩後輩辞めました。それは何、ご本人もしておられるの？そうそう、快諾しておられるの？なんかね、ジャボリは後輩だと思うだけでは腹立つって言われたんですよ。で、僕も、いや、先輩だと思うだけでは、こっちだけ腹立つ。じゃあやめようか。へぇ。そして、森田さんもピュアやね。ピュアですよ。ピュアで褒められてんのか、これは。ピュア、褒める。本当、ダークサイドに似てるか、私は。あれ見て、ダークサイド。知ってる。知ってんのか。アメリカで生活してたから、そういうダークサイドあるなって。あるでしょ、ダークサイド、ダークサイド、あるでしょ。ブラックジョーク好きそう。ブラックジョーク大好き。大好きだろ。アダムスファミリー大好きやもん。この人日本人じゃないな。なんか半分外国人やな。半分外国人。なんかハートがちょっと、汚れちゃったな。いや、誰が汚れてんだよ。まあ汚れてるよ。綺麗じゃない。まあまあまあ、俺もまあある程度、ある程度ね。まあ、だから綺麗じゃないからこそ汚いものはもう見たくないんだよ。わかる？わからない。英語で言って。So, my heart is so dirty, so I don't want to see the dirty thing.なるほどね。So that's why I don't want to talk to the guy. でもハートはピュアっていうことやね。My heart? ある程度そう。But if my heart is dirty,I don't want to make it dirty, more dirty, right? なるほどね。So that's why. じゃあ、ダーティーサイドは、なんかエロビデオとか見たりする？エロビデオどうでもええわ、お前。エロビデオ？いや、だからダーティーサイドに入るんじゃない？いやいや、そのダーティーは別にいいんだよ。あ、そうなんだ。それでみんなあるもんな。そのなんか、まあ、汚いのは嫌よ。なるほどね。なんなら嫌だもん。めっちゃ笑うやんか。
いやでもまあそれで教えてもらってたらもう先輩から亡くなったんだ。そうそうそう、亡くなって、うん、それでもっと仲良くなったっていうか、うん、逆に日本人としてそういうことできるのは逆にもっと尊敬するようになったんですよ。あ、考え方がすごい柔軟性があるっていうのは素晴らしいなと。結構プライドを捨てちゃったっていう、プライドを捨てれるっていうのはまあ難しいよ、こんな長い歴史ある座長ですよ。そういうことは、いや、もっと、まあ、素晴らしいなと思いました。へ、心広いなと。ああ、そうですか。最初、うん、一番最初の何ヶ月入ってから、ぶつけた、なんかぶつかるっていう感じだったんだけど、まあ、一時期、あいつ嫌いなと思った。へぇー、すごいね。コロッて変わったんで、その先輩後輩辞めるっていう話になって、はいはい、いや、素晴らしい。俺は間違ってたわ。あ、間違った。間違ってたわと。あんなに正解ばっかり出すあなたが。へぇー、あ、そう。おおずっと間違ってるけど先輩から。誰が？おいや俺がやだから。おおおってもうずっと間違ってる。ちゃあるてるやん。ちゃあるてるやん。日本って面白いよね。いや違う、あんたやから。あんたがおかしいだけやから。アメリカにないよこういうの。いや、まあないない。最高最高な最高。まあでもあなたはこうずっとそういうこうまあいやのも含めて日本にずっと長いことおられて、うん、ね、今年で25年ですよ。わ、25周年。25周年なので、うん、人生イベントするの。え、ジャムに日本に行って25周年。25周年イベント、はい、イベントする。なんかお祝いするのこれ。いやいや知らんがな。50歳になるし。ああそうやね。だから25歳で来て、今年50歳だから25。イエスシアターでイベントやったらいいやん。やろうか。うん、ジャムに。やろうか。ジャムに50歳。50の祭りだ、50歳で。でももうイエスティエートやめたんだよね。やるやるよ。2月からもう2月までは。俺4月7日にイベントやるもん。あ、そうなの。うん、だから来年もあるよ。4月7日にイベント一緒にやるってなんでやらない。一緒にやる。なんでやらない。なんでやらなあかんねん。え、英語の新喜劇やるよ、やりますよ。あ、英語の新喜劇全然違う。いや、全然やりますよ。いいよ。いいね。いいよ。ジャボリ新喜劇初、うん、日本の外国人座長として歴史を変える。おお、歴史を変える。いいジャボリが。いいやん。いや、やってよ。手伝ってよ。あ、全然、全然いいよ、あなた。どうしようかな。いやいやいや、もうそれはもう、俺のボール。例えばね、はい、例えば、はい、僕と森田君と、もう一人。だから、ジャニーズのルールないねん。だから、先輩にこうないねん。じゃあ、仲良いこと言ってないねん。ジャボリと、信義と、もう一人。ああそうや、いい入れたら誰に、うん、誰にするします。ああそうか、英語で、英語で、英語そんなにできなくてもいい、うん、いいんですよ。でも英語できなくてもいいんやったら、まあ、こんなん言ったらあれけど、まあ、その先輩で大きい力ってなったら吉田さんとかの方が面白いと思うよ。そうですよね、うん、英語喋られ、まあ、喋れるよ。でしかも英語は喋れなかった。愛ちゃんとかやったら英語をねこうなんか喋ろうとするし、でも愛ちゃんの場合の英語を喋ろうとするやつと喋られてへんやつよりも吉田さんの必死な感じの方がね、その外国人は面白いと思うやろうし、フィジカルだからね。 あとはもう玉代さんとかはもう絶妙じゃない。そうですよね、インパクトはすごいよ ね、フィジカルクイーンやからね。 あとはもうそうだな、誰がええかな、個人的に、うん、篠野さん結構好きなんですよ。ああそうなの。あのツッコミはすごくうまいと思う。あれ英語喋れる？英語喋れないと思うわ。そんなあかんやんか。だから最低限そこでしょ。だからそっか、ツッコミがどうのこうのじゃないやん。そっか、英語喋れる一人もいないね。松浦信也はね、あいつは外国語大学なんだ確か。でもまあちょっとはできる。まあでも別にギターいらんもんな。あれは誰？あの西川さん。あ、ただしさん。うん、ただしさん顔立ちだけやろ。まあ顔はすごい外人だけど、うん、まあ、だけじゃない。それだけは使える。うん、相馬ちゃんはね、ちょっと相馬ちゃんはもうペラペラや、うん、ペラペラやけど、そのなんか文句言いそうやん。俺の英語が汚いからさ。もう森田兄さんの英語を聞いてられないですとか言いそうや。間違ってないけど、ね、そうでしょ。いや、ネイティブの人から見てね、意味はわかるけど汚いね。ゲですよあいつの。
なるやん。おもろいな。伝わってんのかこの私たちだけの面白さ。おもろい。本当。うん、あと誰だろうね。まあでも2人で十分な気はするけど、やるってなったら。まあね。うん、そこからもうメンバー決まるだけ。はいはい、でみんな頑張って英語のセルフを覚えるように、うんうん、あの僕が入った時みたいな。そうそうそう。噛むなよみたいな。うん、めちゃめちゃ。噛むのは噛むなよはもう僕はもう全く持ってないね。あ、そう。別に噛んだって何にしたって伝わればいいと思ってるし。一番大事なのはやっぱりあの日本人は英語を勉強するときって、うん、言葉とかあの選ぶあの覚えるよりは、うん、発音なんですよね。そうね。言ってることがちゃんと分か、うん、相手が分かってるかどうかの問題なんですよね。うん、そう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 。僕も日本語を初めて勉強しようと思ったときにそういうアプローチしてたんですよ。あ、やっぱり、うん、言ってることが伝わらなければ、うん、何も始まらない。はい、だから発音だけは綺麗にしようかなっていうか、はいはいはい、頑張ろうかなと思ってたんですよ。日本語なんてでもむっちゃ難しいじゃない、発音。難しいよ。ねえ、うん、我々からしたら英語の発音の R とか TH とか L とかやっぱ難しいけど、うんうん、日本語の発音に比べたら断然簡単じゃない。どうなんですかね。だってこれって漢字もあるけど、うん、とりあえずその、例えばcat ね、cat ね、猫ね、うん、a cat ね、two cats three cats ですけど、一、うん、匹、二匹、三匹、三匹ね、これむっちゃ難しくない？この間あのどっかの SNS で見たんですよ。うん、ビールの、うん、瓶、うん、一本、それガラスにガーって入れたら、うん、これはコップ、うん、一杯でしょ。うんうん、なんで？いやだからそのグラスオブビールだからよ。こっちもグラスビール。え、なんでこれバロオブビール、バロオブビール、バロオブビールでしょ。 and まあ確かにそうなんやねん。俺の方がちゃんとしてんのかよ。おい、なんやねん。おい英語でもちゃんとなってないけ。恥ずかしいな。お恥ずかしいな。ちゃんとおい、おってるやんか。バロルオブビール、グラスオブビール。確かに。おだいだよ。おいちょっと待ってくれよ。あ、じゃあ、あれはコカ・コーラとかでも何でもそうやろ。いくよ。これは多分ね、開始できないと思うよ。何 One dog. One horse. ああ、だからその、これどう日本語だと一匹の犬、一頭の馬、一頭なんだよ。一頭、そうよ。そこ難しいんだよ。だからそれを言うてんねん。だから俺はそれを言うてんねん。そうか。だから俺は日本語の難しさを言うてんだよ。そうだよね。あなたは英語でもややこしい。何やねん。いや、ふんやないねん。おい、何やねん。いや、だから日本語でやっぱ難しいよ。うん、だってこれだから、これをじゃあ机ってなんて言いますかとか。One table じゃない。でも一台。そう、一台って言うたりとか、まあ一つっていう人もいるし、一個とかあるやん、いろいろ。でもこれ台じゃん。椅子は言うたら、知ってる？一個。客。え？そう。一客。うん。あれは？どれ？あれは知ってるよ。何？あの、お箸。お箸、うん、一膳。おー、すごい。これすごくない？でもこれ待ってたら一本やで。二つで一膳やから。今日下の部分で渡したもんな。そう、ほんまね、一緒にご飯食べに行って先輩ですよ、うん、先輩にお箸渡します言って、うん、ね、こうなってますよ、お箸ね、ほら普通ここ持ってこう渡しますよ。あ、いざ お箸食うところここ持って、はい、お箸っつって切ったね、手で。いやいや、ほんでそれをお前ちょっと逆やで持つのって言うと、え、だって持ったとこここらでも、だからそこ言ってんね。そう、取った時に持ってなかったの。ああ、でも優しいでしょ、渡そうとして。だからさ、ちゃうね、その時こそすんませんやね。そこは俺なんでそこ持つなんて聞いてないね。僕はよくわかんないね。なんでやんねん。違うやんか、なんでそこ持つね言うたら、いやだってわかんなかったんだもん。やったらわかるで。そう、わかんなかったから、取った時に、うん、たまたま、うん、そこをで、うん、そこ触ったから、うん、でも早く渡さなあかんなと思って、うん、そのまま、うん、ああ、うん、いや、分かってる、うん、だからそう分かった上で言ってんね、うん、でも俺は why とは聞いてないね。なるほどね、うん、don't touch the sides って言うてんね、うん、ほんなら、うん、だってちょっとびっくりして言ってるから、いや、I'm sorry しかないよ、それこそ。don't って言うてんね。Don't touch the sides って言ったら、 Oh, I'm sorry で終わりやね。うん、だってって言うよ、お前。おい。
日本語難しいね。自信を得たのか。どうでも逃げれるやないか。日本語難しいよ。いやいや、難しい。ちょっとこのコーナーで行きましょうか。OK、次は。はい、あ、こっちね。はい、Recommendation、はい、Recommendation of this week って言って。Recommendation。Recommendations of this week。Yes。このコーナー、ゲストの方のお写真を紹介することを出して、あちらの大きいモニタリングを使いましょうと。綺麗。綺麗でしょ。これどっからだった？これお家からの。お無邸とか住んでねえかお前。おい嘘。そうそうそう。え？これ家？お家からのあの朝日。東京じゃないよねこれ。大阪です。大阪の。大阪のどこに住んでんの？あの辺。どの辺やだよ。あの辺や。え？これ朝の、うん、あの朝多分ね最近撮ったんでまあ朝の5時45分ぐらいかな5時半とか。朝なのね、これ。なんか朝起きて、きれいね、うわ、綺麗、これ、写真撮らなあかんっていうか、そのビルに引っ越してから、はい、もう知るほどあるんですよ、その、こういう写真。まあ、それ綺麗なところや。もう撮っても、撮っても、撮っても、もう毎日撮っても、それをどうすればいいかっていう、後から困ってるけど、ね。知らんわ。そう、知らんけど、まあまあ、そのご自分の家からのお写真を、毎日こう、インスタとかに上げてたらいいんじゃない、うん、いや、でも毎日だったら疲れるやん、うん、みんな。知らんがな。同じ、同じような写真。あ、同じような写真。しかも住む場所もバレるやん。もう別に、いいでしょ、別にあなたバレた。もうバレてると思うけど、うん、これ。これ分かってる人は分かってるよね。ものすごい高いとこ住んでんの。うん、36階すごいな、うん、一番上、一番上はあのもっとあります。それも言ったらバレると思うんで。ああ、そうなんだ。そうそうそう。でも36階に住んでます。はい、素晴らしい景色なんですよ。家賃高いんでしょ。いや、そんな高くないですよ。普通の、あの20万以下。わ、でも20万が20万以下ぐらいってことは18万ぐらいか。いや、18万以下。16万ぐらい。絞るね。絞るね。16万以下。16万以下。いや、安いよ。14万、あの、14万ぐらい。まあまあまあ、14万ぐらいか。あの、とにかく、あの、ここに入ってから、うん、まあまあ、あの、いい家賃払ってるけど、うんうん、で、まあ、東京から戻ってきてすぐに入るところを探してたから、ここたまたま空いてて、じゃあ入る。で、そこからもっと難波に近いマンションを探しに行ったんですよ。なかなか、これ経験したら、いやもう確かに動けないんですよ。この景色見てしまってるからね。どんなアパート見てもがっかりするだけ。いや、それはもう隣の洗濯物が見えてきたりとか。え、隣の洗濯物、洗濯物が見えたりとかするでしょ。向かいの洗濯物が見えたりするじゃない。まあそうですよ ね高いところに行かん限りは。そうですよね。東京ではどれぐらいの家賃で住んでたん？え、東京では、うん、東京は20万だったんです。わあ、なるほど。じゃあ東京よりかは、東京よりは安い。東京もこんなぐらいの景色。まあ綺麗だったんですけど、うん、これの方が素晴らしい。はあ、空が、やっぱ周りにビルはない。はあ、空がまだ広く見えるしね。うん、素晴らしい。いいね。だから幸せっていうか幸せなんですよ、今。あなたのまあ言うたら一番落ち着ける時間帯。うん、もう朝早く起きた、逆に。あ、これを見たい。こういうの見れるからね。もう思いっきり毎日雨降っとったよな。全然見られへん、ずっと曇ってな。うん、いや、うんやな。行きましょう、次の写真。次の写真行きましょう。はい、こちら。あ、これ、あの、これ昼間なんですよ。へぇ、だからさっきのは朝。おぉ。で、これは昼間。同じ方向？同じ方向かな。あの、あ、ちょっとちゃうね。ちょっとこうだね。ああ、こっち側ね。そんな見れるんや。すごいね、これ。いや、すごいですよ。あの、朝日も、はい、夕日も見れる。へぇ、朝日も夕日も見えるの。見れる。あ、この時期はね、はい、夏になると、うん、太陽が動く、こうやって動くから、はいはいはい、あの夏の夕日は見れない。あ、朝日は見えても。なるほど。ちょっと冬は両方、うん、なんかこれ、まあ、太陽がこうやって動くから、はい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 、両方見えるんです。ほう、いやー、この景色味わっちゃうと、うん、もう、ね、戻りはないね。もうちょっと勝ち組やもんね。うん、引っ越したとしても同じビルの、うん、なんかどっか。あ、もう今の建物、今のマンションが最高。もう最高。もうここ以上どこも行かん。行かないと思います。じゃあもう80になるまで。いや、なんで80。いや、わが人生設計です。何年？大体90まで行くかもしれない。しんどいな、こんなやつ。まあ、いや、こんな90しんどいって。大器晩成。うん。なので。ご自分で言っちゃう。はい。うん。ダメ？いいよ。大器晩成だと思ってるから。うんうん。まあ
65歳70歳になったら、はい、もうちょっとまあでも65、70歳とかになってきて頑固なんはそうやもんね。頑固、うん、頑固になるってこと。頑固じゃん。頑固だよ。だからあ頑固ある程度はね、うん、全部じゃないよ、うん、だからもうそれが頑固やねもうこの言い合いがもう頑固やねん全部じゃないよとかどうでもええねん、ある程度はねとか。え森田モリタンラブヨシ、ああ